お持ち帰りですか？それは構いませんが。これ、あまりいいお酒じゃありませんから、二晩、あ、いいえ、一晩置いただけでも酸っぱくなっちゃいますからね。早めに飲み切ってくださいね。あら、今お戻りなのですか？お茶などどうですか？お部屋に戻ってのんびり飲み直しするつもりでした？それもよろしいでしょうが、体の触りにならない程度にほどほどに。しまっていたみたい。
ったら座っていてと言いました。酔った足元じゃ自分は平気と思っている人ほど怪我をしたりするものなのに。楽しい時のお酒はいい彩りで、悲しさだってお酒が紛らわせてくれることもあるのだから。けれども、迷っている時、不安な時、そういう時のお酒はいけないって思うのよ。迷いの答えをお酒に求めたって何もわかるはずないわ。心はかえって揺れてざわめくばかり、何も見えなくなってしまうだけ。確かに不安でしょうね。自分が誰なのかもわからない。今までの記憶がない。でも、それでも、あなたはあなたです。あなたであることには変わりはない。あなたの願いは、他ならぬあなた自身がきっと知っているはずです。ええ、きっと、いずれ、思い出します、あなたは。それまでは、この宿に逗留なさってください。誰もあなたを咎め立てする人なんて、いないのだから。Thank you.
私が記憶する限りでは月宮様が以前にこちらへいらしたようなことはなかったかと。違うところに出て気分を変えてみるのがいいんじゃない。